はい、じゃあバンカツ続きやっていきます。前回ね、バンカツの中で一番難しい、まあ、トラウマのステージの久々みんなとクリアしたので、次のステージね向かっていきます。次がね最後のステージですね。じゃあここ登って音符ドアがあるので開けましょうかね。でここ触手があるので倒していきましょう。まあ、卵でも壊せるんですけどね。さあ最後のステージが見えてきました。でここが最後のステージになるんですけど、まだ扉ねステージ開けてないので今から開けに行きますね。じゃあパネルがあそこにあるのであそこまで行きましょうか。こいつ邪魔やから先倒そこ。またここに音符ドアがあるんですけど、まあナムコですね、ナムコゲームズ、まあこれ任天堂やけど。じゃあその奥の方に進めていきましょうかね。でここに何かしらジグソーパネルがあるので押しましょう。そうすると多分初めの方で3パート3かそれぐらいでミニだと思うんですけど、あそこにねそのパネルねはめる台座が出てくるので、それでやっとステージの入り口のねジグソーはめれる形になります。ちょっとこっち通りましょうかね。でここでイーガンボーガン回収して、じゃあステージのねジグソーをはめに行きましょうか。でステージははめに行くのねジグソーをはめに行くんですけど、今から戻ろうとの大変ですよね。実はこの奥にですね、やっとお待たせしました、オレンジのね壺が出てくるんですよ。これでやっとつながりますね。ここがじゃあ入りましょうか。さあ持ってきたので今からはめに行きますね。さあお待たせしました。さあ台座があるのではめていきます。さあ最後のステージ、カッチコッチな森。このステージめっちゃ好きですね。まあ全部毎回言ってないけど全部好きやで。じゃああのステージのところまで行きますね。はい、じゃあステージ前まで戻ってきました。じゃあカッチコッチな森最終ステージクリア目指して頑張っていきましょう。でここなんですけど、まあ、四季折々に春夏秋冬になってるんですよね。でここにパネルがあるのでパネルを開けると春のね扉が開くので、ここから春から攻略ねしていきましょうか。この四季折々でめちゃくちゃいいんですよね。春はな小雨打ってますね。さあどんなステージか懐かしい。で新しい敵キャラがいますね。でここに得意花がいるんですけど、このバスターで取れたかな。あバスターで取れた記憶はないけど、上に入って馬正規の方取りますわ。慣れへんことするんじゃなかった。でじゃあどんどん上行きましょうかね。こっから上上がろうかな。ここ上がりにくいよな、つぼみやから。昔からやっとけどほんまにここ登りにくい。やっぱ夏が一番登りやすいかな。でここに敵キャラがいるんで倒していきましょう。かわいいな。あいつダメージ結構大きいんですよね。
通のとこやったらダメージ大体1とかやと思うけど、ここダメージ2食らうのね。あ、こいつもやったかな、得意花。カメラがあれやけど、あとは危ない。で、音符も忘れとっていきましょう。いや懐かしいなこのステージ。でステージはその四季、あの春夏秋冬あるんですけど、最初みたいにね春扉開いてないんですよ。なので夏のステージの、あ、夏のね入り口はこの春のところにありますね。でここに卵を入れてくださいみたいなやつがあるので入れておきましょう。そうすると卵からつぼみっていうか花が出るんですよね。でこれまた水やりやっていくんですけど、まあ、また後でしましょうか。であそこのいい願望がちょっと無視しようかな。無視する言うけど足りひんかったあれやな。こっち行こうか。下にビーバーさんがいるんやけど、誰かこの岩をなんとかしてくれないかな。僕はナーティー、このままじゃ家に入れないよって言ってるんで、まあ今はどうすることもできないので、まあドンマイって形でスルーしますね。でこのステージなら基本的にあの一本の木が大きなね木があって、そこは周りにこういう池とかいろいろある感じですね。いや、まあ、デクの木やね。ゼルザかって話はね。じゃあどんどんこの木上登っていきましょう。危ない。ここをこっちへ行くか。はい、こっちから行きますね。こいつも厄介だな。カメラが、あ、いい願望が取っとこう。ここ変身何本いるっけな。25ぐらいあったらもう十分やった気がする。ただもう取らんで気もするけどな。こいつをどん倒してかわいそうやけど。でここに何かしらありますね。でもまだここは無理かな、攻略は。蜂の巣がありますね。でどんどん木の上登っていきます。落ちやすいんですよね本当に。よし、まあ、落ちそうになる背中ビクッてなるわ、ほんまに。あっなった。うわ怖かった。ちょっと岡崎らとかに戻るわ。はい、よし戻ってきたぞ。でここは今のところ何もないかな。いい願望がある回収とこ。いい願望がある。いい願望がもうだいぶ集まってきたけど、てかめちゃくちゃ多いな。でここがやな、カメラが見づらいやな。急に視点変わったりするから怖いな。よし。結構夏パネルがあるんで押しておきましょう。そうすると夏のパネルが開きますね。でこの家の中に入っていきましょうか。でここはどんぐり、どんぐりリスのバリバリムシャムシャ。おいらはラムナッツ、どんぐりは大好き、バリバリムシャムシャ。めちゃくちゃ食ってるやつがいるんですよね。そんなに春からたくさん食っとってええんかって話やけど、うんって。じゃあ進めていこう。よし、いい願望感、いい願望感。 でここにでっかい卵があるんで、卵登ってみましょうか。でバツマークがあるんで壊すと、でっかい卵から、おぎゃ僕はエアリー強いワシ、おやちゅい
まあまあってことでね、寝るんで、まあ今回はここで、どこにないかな。じゃあどうしようかな。このまま上行ってもええけど、別に春は別に行かんでも構えへんから、ちょっと戻ろうかな。でバスターの無敵折りで降りていきます。じゃあ次ナッツ攻略しようかな。じゃあ春が過ぎると次は夏ですね。そうするとエアリーが、エアリーお腹が空いた、青虫5匹お願いって言ってるんで、まあ子供のために集めていきましょうか。で今虫が、今虫、青虫がいるんで、ああ餌になってしまうのかっていうで、もうほんまに無残やな。もうかわいそうやけどな、こっちも。まああれやね、食物連鎖生きるためにはね。でそこのクマさん、強そうだね、その今なんとかしてよって言ってるんで、壊してあげましょう。わあクマさん強いや、さあ中においでよ、お礼をあげるからさ。でこれじゃあ中入りましょうか、お礼もらいに行きましょうってするんですけど、ここ登れないですよね。はあ、どうしよっかってことね。じゃあ次、もう一回どんどん上に上がっていきましょうか。夏なんでやっぱり蜂がね、追いかけてくるんですよね。で、ここね、つぼみから葉っぱに大きくなってますね、夏やから。っていう風にね、四季折々のね、その変化ね、環境の変化も現れていきますね、このステージは。なので、この干上がって水がね、なかったりとか様々なんですよ。これはこのステージの特徴やね。どうしようかな。あ、さっきイモムシおるからイモムシ取ろうか。あ、取れなかった。よいしょ。でこっち行くと何や、見たことあるやつが。なんてこった、またあんたかよ。ゴビはここなら安全だと思ったんだけどな。ということでごめんよゴビ。やめてくれ、蜜を見つけるのには随分苦労したんだから。いやかわいそうやけど、またお願いすんね。この蜂、さあ、あいつの蜂の倒し方、まあ最強のエンジェルワンダーウィングで倒せるんですけど、まあ別に無視していくかな。でちょっと夏、ちょっとこの中入ってみようか。そうすると熱い呪文、いやマンボ泳ぎたいねってことで、暑さで夏バテしてるマンボがいるんですけど、それでちょっと呪文変身できなくなっていますね。でも変身ちょっと今見せてないんですけど、基本的に春しかちょっと変身できない形になります。あ、さっき言うてもったな、秋冬見てへんけど、まあ秋冬もちょっといろいろちょっとした出来事でできないんで、それまたお楽しみということでね。じゃあ青虫ね、見つけながらどんどん上登っていきましょうか。で実はこいつらもね、結構夏はでかくなるんですよね、春に比べたらね。そったれー。じゃあちょっとこっち葉っぱが大きくなってるんで登っていきましょうか。ここ登っていくとジグソーがねありますね。よし、これで今回のステージ一発目、1個目のジグソー回収。結構広いからね、このステージ。
か取り逃しとかあったらほんまにめんどくさいな。特に音符ステージの構成は同じやけど広いからほんまに4倍の探索量になってまうからな。うせや届かへんのかい。スイバラ、スイバラはトゲトゲ、お前もうチクチーク。さあもう一回戻ろうか。やっぱあれやな、横着したらあかんかったな。さあもう一回登っていきましょうか。せっかでお前らなこうしてる。で音符と回収して、で蜂の巣なんですけど、ここに入り口ができてるんで入りましょうか。そうするとあそこにジグソーがあるので、ジグソーをね回収しましょう。そうするとブーン、クマ侵入、ザバス全員戦闘準備完了、グランチード様の宝を守り抜くべし、かかれってことで、ザバスがね出てくるんで、こいつはもうこれでもう自殺してくれるんで楽ですね。終わり、ブブーン全滅だ。しかし自分たちはずっと経緯ばかりで退屈していたので、まあ仕方があります。どんなんやね、仕方があります、仕方がないですじゃなくて。さあザバスを倒した、ザバス、さあどんどん上に登っていきましょう。アオムシ5匹やと結構いるんよねここ。おっ、船日当てした。で音符あるのここ回収していきましょう。この裏は特になかったかな。あ、なんもないな。でこの家ちょっと大きくなってるんですけど、この中にねジグソーがあるので回収します。うー怖え、うぃー当てつけ悪すぎるわ。こっから戻るのが難しいよな、視点が。あぶねえ、よし順調にいった。さてキス会いに行こうかな、元気にしとうかな。あいつまだ食っとんかな。あ、まだ夏やしな。ふん、食いすぎ、ゲッ、おいらラブナッツ、どんぐりを食べすぎちゃった。冬の備えが全部全然ないよ。アホやろこいつ、春に全部食ってまうってな。汚い汚い、ゲップとかおならすなやで。であそこに青虫が回収して、この敵もね服脱ぐんですよね、服着たり脱いだりとかで四季に合わせてね。まあ、暑いもんな夏。じゃあここの音符の、よし、さあ娘のエアリーに餌でもやりに行きますか。危ない危ない。落ち着かんかいや。さあエアリーご飯ですよ。あーおいちナイスな、青餅でちね。ってことで青餅はたくさんねあげましょう。そうすると成長期なんでね、すぐ大きくなるんですよね。なわけあるかってことで。ゲップエアリーお腹いっぱい、おやちゅみそれで眠られるよね。かわいいな。さあ一応一通り回ったかな。
じゃあどうしようかな。あ、これどうしようかなというより、まだ秋のパレード見つけてへんな。場所は分かっとるけど、まあ今から行くんだね。実はこの下に、あ、この人っていうか、ここやね。ここにあるんですよね。じゃあここを押して秋行きましょうか。さあ秋竹城で行きます。もう夏はもうすることなかったかな。ジグソーまで1個しか集まってへんからな。神城もまだ見つかってんのじゃん。やばいな。さあ夏決まりが終わって次秋竹城行きましょうか。